こんにちは、よしみです。いつもチャンネルをご覧いただきありがとうございます。初めてご覧になる方はぜひコメントトップかチャンネルの概要欄をご覧になってみてください。前回はかなり精神が衰弱してしまっているケティルが、アルミーズの逃亡を知って、感情が爆発してしまった形で、アルネイズはそんなにね強いお咎めを受けないだろうって思われていたんですけれども、ちょっとメンタルが限界を迎えていたケティルによって相当な暴力を受けてしまい、死ぬんじゃないかっていうね大怪我をしてしまったわけですね。本来ねアルネイズは奴隷ということで、何の自由もないし、もちろん主人の意にそぐわないことをすると罰を受けるっていうのは当たり前の世界なんですけれども、やっぱりケティルのねこれまでの、過去とか戦いを好まない性格とかいろいろなことをね物語の中で見てきただけに、アルネイズに対してその感情の矛先が行ったっていうことは若干こう嫌悪感をね抱いてしまいましたね。それが来たるクヌートとの戦いへの士気を上げることに結果としてつながったわけなんですけれども、物語はどうなるんでしょうか。本日はシーズン2エピソード19を見ていこうと思います。ついに19ケティル農場の戦い。100人戦える選手がいるのか。これはヘビたちも結構覚悟を決めないといけない感じですよね。そういうので士気が高まるかしら。トールギルはなんかもう意気揚々としてるね。トールフィーン参加せず。トルフィンとさエイナルはフリーになるの約束されてるから参加する義理ないもんね。レイフさんと再会できてる。レイフさんとの再会のシーンはなんかあんまり描かれなかったんだね。だいぶ顔つきも変わったんですよね。血を吐いてるしさ、内臓がちょっと心配よ。いつ来るのよクヌートたち。ひげを三つ編みに編んでる人。来たか。お出ましですね。どういうふうに迎え撃つ。いや、あーぽちゃんって、あーうわー、もう全然不利やん。だって軍隊だもんね。もうたてもないし、なあ展開してくるしね。ケティルは世と戦う気らしいな。軍師を出せ、ウルフ。軍師いるからね。なんかもう一部の面影もあんまりなくなってきたよ、クヌートさん。血に染めるには惜しい。反逆者ケティルとその一族に対し、今日より10年間の平和喪失処分をお命じになる。10年間。
国外に畑捨てなきゃいけないのか。怒ってる。あ、すっかりくつろいでる。100人か。いや、人数じゃないんですよね。ケティルさん、人が変わったみたいに。トールギル。ただの100人じゃねえ。あれは獣士団だな。獣士団。マジで王様が来てんのか。各屈指の強者揃いだぜ。トールギルの元戦友たちだ。トールギルは知ってんのね。王が自ら来てんだもんね。それ以外の白マントたちは、あれが妖武戦士だ。もう見た目からして。なんか強そうな感じやったね。お前がそんなに目見開いたのは妖武戦士だ。ちょっと勝てねえな。こっちの反応戦士の寄せ集めとは兵の質が違いすぎる。蛇もトールギルも一戦やらなきゃ旦那にはどうする気？逃げたきゃ逃げろ。ウヌートは逃げる時間を用意してくれてる。一戦交える気なの？俺は指揮官だ。サリガタビラみたいな着てるけど。そういう戦い。命が惜しいもんね。鉄拳。ケティルじゃないの？ああ、もしかして。ヘビの過去。人違い。ということは本当の鉄拳は他にいるんですね。結構スベルケルさんにはお世話になった感じあるよね。ヘビさん、あ、みんなやる気なし。ギリがたいね。そんな風に思ってるのにヘビ。あ、みんなヘビへの忠誠心で。そういう誇りみたいなあるんですね。もう聞いてる。海を背にした陣だ。王の軍団はここに2列応対。作戦タイム2人で。船は巣に上げちまってるし、こっちにまともな軍隊がいねえのを知ってやがるんだ。そこを突くと。ブーどうするの、トールギル。なんでそんな奴ら集めたんだよ。100数える間、
王の注意を引いてもらうためよ。もう犠牲は見越してるわけね。個の力でいくと。捨て駒みたいな感じ。大丈夫、ケテル指揮取れる。最後の忠告です。やったら負けますよ。この鉄拳ケテルはあんな若造に何一つ劣るものか。愚かだね、ケテル。自殺行為みたいな。始まった。始まったパテールさん参加しちゃってんの。もう、大丈夫だ、このまま行こう。トルフィンその2。ゆっくり、なるべく揺らさないように。いや揺れるんじゃない。あ、揺れるんじゃない。ケティル怖いからね。逃げれるかしら。滑るける。おお、ああ、夢か。アルネイズの。ガルザル。ヒャルティと赤ちゃんがいますね。もうなんかこうサンズの川の渡りかけって感じなのかしら。うん。苦しみが終わるっていうふうに思うと、こう引き寄せられそうになりますもんね。うん、今見えた動物は、これはトナカイとオオカミかな。あの動物たちの象徴はエイナルとトルフィンって感じなのかな。戻ってきた。こっちはこっちで、血祭りになってます。すごい兜だね、クヌート。ケテル全然士気が下がってないけど、自分は、オルマル、どういう動き、どこまで泳いだ。ホルギル、どこに向かってる。背後から王を狙うか。めっちゃ遠いとこから泳いできたんだね、多分。背後を取ったぞ、フルート。結構騒がしく登場したね。大丈夫、トールギル。というわけでケティル農園のみんなとクヌートとの戦いが始まったわけですね。明らかに戦力差があって、絶対的不利と思われるところなんですけれども、ヘビとトールギルがそれを見越してそれをついて逆に何か仕掛けるという戦法、この場合そういう戦術しかないかと思うんですけれども、その戦術の時はいかにクヌートが、ヘビとかトールギルみたいなね、
突出した選手の力を知らなくて侮ってるかというところがミソになるかと思うんですが、まあ、ちょうどいい塩梅でね、ケティル自身がピエロ役みたいなのをねやってくれてるおかげで、いかにも弱い兵士たちみたいな空気が出来上がってるので、もしかしたらそれが功を奏してなんか形勢に動きが出る可能性もあるかもしれないですね。その隙にアルネイズを連れて、まあ、トルフィン、エイナル、レイフさんたちと一緒に逃げるという動きをしておりました。まあ、本当に無事に逃げられたらいいなということと、まあ、アルネイズが助かればいいなっていうところ、もうあわやねサンズの川を渡りかけてたアルネイズだと思いますけれども、本当に死にかけてた時に現れた動物、エイナルとトルフィの象徴なのかなって思ったんですけど、なんとかね無事でみんな逃げてほしいし、まあできればヘビたちもね助かってほしいと思っております。それではまた次のリアクション動画でお会いいたしましょう。ではでは。